はい、どうも、白熊先生です。僕はですね、普段教育界で働いていて、子供たちに勉強を教えてるわけなんですけども、このチャンネルはですね、そんな僕がね、気になるニュースについて解説考察していこうっていうね、チャンネルとなっております。今回取り上げたいニュースは何かっていうと、指原莉乃さんのですね、露出が激減しているということですね。で、なんだったらですね、テレビマンがですね、その指原さんの企画がですね、最近ですね、会議で通らなくなってしまったなんていうふうにも言ってるんですね。まあ、今回はその原因だったりとかですね、そしてですね、そこにですね、指原さんの落ち度はあるのかとか、まあ、その辺についてですね、話していけたらなというふうに思っております。まずなんですけども、まあ、指原さんといえばですね、一時期はですね、バラエティクイーンなんて言われてますよね。バラエティ界の女王。まあ、いわゆる、まあ、もともとはですね、普通に一タレントみたいな感じでテレビに出したわけなんですよね。まあ、アイドルとしての傍らバラエティタレントみたいな感じで出したんですけども、それからですね、どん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 ですね、評価が高まっていってですね、まあ、ついにはですね、普通に MC とかまでやるようになりましたよね。まあ、しかしながらですね、そこまで上り詰めた指原さんなんですけども、最近ですね、どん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 ですね、バラエティのですね、出演数が減ってきてるっていう話なんですよね。まあ、例えばなんですけど、バラエティタレントの方で売れた後にですね、こうドラマだったりとか、そういう方向にですね、走り出す人はいます。で、そうなってくるとですね、当然ですね、バラエティとかが減るのは当然、まあ当たり前の話なわけじゃないですか。まあ最近で言うとですね、生見愛瑠さんでしたっけ？めるるさんでしたっけ？あの人も最初なんかバラエティタレントみたいな感じでモデルからすごい出てきたんですけど、まあ今やですね、本当にドラマの主演張るくらいの女優さんになっちゃいましたよね。で、それと同時にですね、バラエティの出演数はどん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 減っていってるっていう感じです。はい。で、指原さんはそういったタイプでもないのにですね、なぜかその、出演数が減っていってると。で、現在ですね、レギュラー出演してる番組っていうのは、なんとバラエティ番組たった3本なんですよね。これはですね、一時期の指原さんからすると相当減ったんじゃないかなというふうに思います。はい。でですね、じゃあなんで指原さんですね、こんなに減っちゃったのか。そしてですね、バラエティっていうのは秋と春がですね、改編の時期なんですけど、この春の改編でもですね、新しい番組も増えなかったわけなんですね。で、なんで指原さんこんなことになっちゃったのって話なんですけど、ズバリですね、やはり原因は指ハラスメントなんじゃないかっていうふうに言われています。で、この指ハラスメントというのは何かっていうと、去年の末にですね、松本人志さんの性加害問題があらわになりましたよね。で、その際にですね、指原さんがニュース番組で松本さんに対して結構批判的なコメントをしました。まあ、ただですね、僕はこの批判的なコメント、内容的にはですね、そこまで間違ってることを言ってるわけでもないし、そこまでですね、責めたことを言ってる気もしませんでした。まあ、ただなんですけども、その番組の中に出ていたのが、その松本さんと仲良しの今田耕司さんとか、そういった芸人さんたちばっかりで、みんながですね、かなりかなりかなり控えめなコメントをしていたんですね。はい。つまり、ほとんどの人がどっちつかずの批判って、そのどっちつかずのですね、そのね、腰のね、引けたコメントをしていたからこそ、相対的にですね、その指原さんのコメントが、まあちょっと注目を浴びてしまったっていう部分はあるのかなっていうふうに僕個人としては思いました。で、なんですけども、その結果ですね、それから2ヶ月後ですね、まあ大体、2024年の2月くらいですかね、その時にですね、その指原さん自身にセクハラ疑惑が勃発してしまったっていう話なんですね。で、これは何かっていうと、まあ、いわゆる松本さんのね、擁護派の人が多分挙げたと思うんですけども、約10年前に放送されていた、その指原さんが、まあ、HKT48 っていうですね、アイドルグループと一緒にやっていた番組のあるシーンの切り取り動画がですね、SNS 上にアップされてしまったわけなんですね。で、その中で指原さんが、まあ、指原さんはその中で大人なんですけども、当時13歳だった未成年の女子メンバーの胸を触ったり、メンバー3人を並べて唇にキスをしたりとか、まあ、そういった行為をしていたわけなんですよね。で、その中には明らかに嫌がっていたメンバーもいたっていう話です。はい。で、そんなですね、動画がですね、かなりね、一気に触れ回ってしまってですね、その結果ですね、指原さんがめちゃくちゃ炎上したっていう話なんですよね。で、それを指ハラスメントなんていうふうに言うわけです。はい。で、まあ確かにですね、その、いくらですね、女性同士だからといって、こういうふうに胸を触ったり、キスをね、したりするっていうのは、現段階のですね、テレビのね、そのコンプライアンスでは、ほぼ確実にですね、放送されるものではないと思います。で、それが、まあね、流出してしまったと。で、かつですね、やはりその、松本さんの性加害問題、性に対する問題において、松本さんのことを批判していた、指原さん自身が、その性に関するですね、やらかしをしていたということですね、完全にブーメランと言いますか、いう感じになってしまって、まあ、よりね、炎上してしまったっていう話なんですよね。で、その後ですね、指原さんは自身のですね、インスタライブ、まあ普段やってるですね、生配信をですね、延期したりだったりとか、そういうですね、明確なですね、影響が起き始めていたわけなんですね。そしてその後ですね、テレビの出演数も減っていったっていう流れとなっています。
で、ちなみにですね、さっき言ったそのバラエティ番組3本ね、あるって言ったんですけども、レギュラー番組3本あるって言ったんですけども、これはですね、その差しハラスメントが発覚するよりも、はるか前からやっていた番組なので、だからね、まだ影響はなかったと言いますか。うん、つまり、その差しハラスメントがですね、出てしまった後にですね、始まったバラエティだったりとか、増えた、で、単発の番組がものすごく少ないよっていうのが、まあ今の現状っていう話なわけなんですよね。でですね、で、はい。いわゆるですね、もうサイレント干されみたいなことがですね、今まさに起きていってるっていう話なんですけども、で、ここに関してですね、じゃあ、指原さん悪かったのかって話なんですけども、うん。いや、これはね、やっぱりね、まあ、しょうがないかなっていう気はしますね、僕は。はい。という何かっていうと、まあ確かにね、確かによく、そのね、若い女の子、まあそれこそ10代の女の子同士って、なんか普段からすごいイチャイチャしてるじゃないですか、なんか、すごく接触が多いっていうか、なんか肩組んで歩いてみたりだったりとか、手繋いで歩いてみたりだったりとかですね。あとはなんかトイレ行くときに一緒に行こうって言ったりだったりとかですね。はい、しますよね。あとはなんかね、ちょっとこう、ふざけて胸をタッチしたりだったりとか、女の子同士ですよとか、そういうことって10代の女の子って結構あったりするじゃないですか。まあ、ただこれってやっぱりその年を重ねるごとにね、なくなっていきますよね。例えばですけども、じゃあ30代同士の女性がですよ、一緒にトイレ行こうって言ってトイレ行ったりだったりとか、歩いてる最中に肩を組んで歩いてたりとかですね、そんなことって絶対にしませんもんね。うん。まあ、つまり、こういうですね、ベタベタっていうのはこう10代同士だからこそ成立する。子供同士だからこそ成立するっていう部分は、まあ、すごくあると思うんですよ。で、これって男もですね、まあちょっと一定数あると思うんですよね。まあ、例えばなんですけど、僕が学生時代の時とかにですね、ちょっとふざけたね、ふざけキャラみたいなやつがですね、ういーって言って急にですね、相手の股間を触るとかですね、はい、そういうことをしてる男子とかいたんですよ。まあ、僕はね、触るのも触られるのも嫌だったんであれだったんですけど、でもそういう風な感じでね、触ってる男子とかいましたよね。あとなんか太ってる男子とかがプール入る時とかに、その男子の胸を揉むやつとかね、なんか、まあ、そういうおふざけをしてる男子とかいましたよ。まあ、つまり、要はその、男子同士とか女子同士の中で、そういったスキンシップっていうのは、まあ、もちろん嫌がってる人も中にはいたかもしれないけど、まだ一定数あり得る話だったわけなんですよね。まあ、逆にね、やっぱり大人同士でやんないじゃないですか。僕もね、もう成人男性ですけども、大人同士ですよ、その友達のね、股間をウィーって触ったりなんて、もうさすがにね、もう大人だからさ、しないわけですよ。まあ、昔もせんかったけど、今はもっとしないわけじゃないですか。うん。そう。だから、このね、要は、その、さっき言った胸を触るとか、ね、キスがどうこうっていう話ですよね。この話なんですけど、これって多分、その、メンバー、10代のメンバーたちが、その10代のメンバーの中だけでやっていたとしたら、多分何の騒ぎにもならなかったと思うんですよね。きっと。ただそこに大人がやってしまうとって話なんですね。で、しかも、その、いくら同性とはいえ、大人だとやっぱりまずいって話なのかなっていう気はします。はい。そう、同性だからいいじゃないかって思うかもしんないけど、やっぱね、同性でも大人と子供ではまずいですよ。はい。だって皆さん考えてくださいよ。さっき言ったね。その、じゃあ例えば学校でですね、皆さん学校の廊下をね、その10代の女の子同士がね、その手を繋いで歩いてたとしても、まあそんなに違和感ないじゃないですか。ね。あとはなんかね、ひっついてね、肩組む感じで、ひっついてって歩いててもね、腕組んだ感じで、ひっついて歩いてたとしても、まあ別に違和感ないですよね。うん。まあ別によく見る光景と言いますか、へえ、仲良しなんだね、くらいな感じじゃないですか。まあでもなんですけども、例えばなんですけどもね、その、成人のね、女性教師が、そのね、生徒、女子中学生のね、腕を組みながら、廊下をですね、歩いていたらどう思います？皆さん。ね、なんか変な感じしません？なんか変な関係なのか、何これ大丈夫かなっていう風に、ちょっと、ってなりますよね。はい。で、これって男同士もそうですよ。まあ、さっきも言いましたけども、その男子が、例えば中学生の男子が中学生の男子の股間をふざけてウィーっていう風に触って、おい、バカやめろ、お前この野郎ってキャッキャやってるんだったら、まあまあ別によくある光景っていうか、まあそういう友達関係もあるよね、みたいな、ふざけ合ってみたいなのあると思うんですけど、例えばこれがですよ、皆さん、成人男性、例えば40代とかの成人男性も、おっさんの先生が、その中学生男子の股間をうわーって握って、ウィーとか言ってたら、なんかこれ危なくないですかって思いません？なんか。あれこれ、この人ってゲイなのかな？なんか変な目的あんのかなっていう風になりますよねって話わけですよ。うん。そう。つまり、その男同士でもね、やっぱり成人と子供だとやっぱり変な感じになるし、まあこれ女性同士もそうですよね。子供同士だったらまだしも、やっぱりね、成人女性とその子供、女子でやってると、あれ、これなんか変なのかなっていう風に感じるのは、これ当然ですよね。そう、皆さん学校で例えるとやっぱ分かりやすいと思うんですよ。学校内であったらやっぱりこれってすごい気持ち悪いですもんね、すごくね。はい。子供同士だからこそ、ね、すべては成立してる話なので、うん。いや、だからそう考えるとね、やっぱこの指原さんのこの行為
いっていうのは、やはりですね、明らかにって感じですよね。で、しかもこれが当時放送されていたっていうのもね、やはりそのコンプライアンス的な問題、がやっぱり緩かったんだろうなっていうふうに思いますもん。だって仮にですよ、仮にじゃあ今ね、アイドルグループなんて今の時代5万といるわけなんですけど、じゃあ例えば今の時代アイドルグループがいっぱいいる中で、その20代のメンバーが10代のメンバーにね、こういうふうになんかタッチするとか、まあいろいろやっていたとしましょうよ。ね。そういうことがじゃあグループ内で起きていたとしても、じゃあその件をバラエティで扱うかって言ったら、まあ多分扱わないはずですからね。はい。まあだからそう考えるとね、なんか指原さんのこの件っていうのは、まだまだコンプライアンスが緩かった時期だからこそ放送されてしまったものをですね、その松本さんに対する批判の結果、掘り起こされてしまって、はい。まあ、こんなことになっちゃったんだろうなっていう感じが、すごくします。じゃあですね、じゃあ、指原さんね、今後このままね、消えていっちゃうのかっていうと、僕としてはですね、別に消えても大丈夫なんじゃないかなって思うというか、で何かっていうと、指原さんって現在ですね、アイドルグループを2か3個くらいですね、そのね、なんかプロデュースしていて、どれもすごいヒットしてるんですよね。で、かつ、なんて言うんですか、なんですか、なんかグッズ販売っていうんですかね、なんか女性のメイク品とかコスメとかでしたっけ、なんかそれ系統の方向にもね、手を出していて、それもですね、漏れなくすごいヒットしてるわけなんですよね。まあ、なので正直言ってもはやこうバラエティ、要はテレビにね出る必要性もなくなってきちゃってるんですよ。いわゆるプロデュース業ですよね。アイドルとかそのねグッズのプロデュースね業というものでもうメインになっちゃってるんで、まあ、だから別にね。指原さんが、ま、今後ね、4月で、ま、レギュラーも増えず、これから先の改編でもレギュラーも増えず減っていったとしても、ま、指原さんとしてはですね、ま、大金持ち、ライフ、生活は一生続くと思うし、もう大丈夫なんじゃないかなっていうふうに、僕としては思います。まあ、だから、変にですね、焦ることなく消えるんだったら消えてくんじゃないですかね、僕は。はい、っていうふうに、単純に思いますけどね。なんか指原さんもそこまでしてテレビにしがみつこうっていう感じも見えないんで、まあ、だから、ま、ね、もしかしたら、こう、松本人志さん、擁護派の人の中にはですね、よっしゃ、指原が消えたって万歳万歳と思ってる人もいるかもしれませんけども、まあ、ただ指原さんはですね、悠々自適な生活をですね、これから先も続ける、はい、ただそれだけなんだろうなっていうふうに、僕としては思いました。というわけですね、今回はこの辺で終わります。この話ですね、ちょっとも共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録ですね、コメントありましたらぜひよろしくお願いします。どうもありがとうございました。